はい、次いきます。新しいできた日本語とバングラ語の混じった曲でやっていきたいと思って、はい、始めますね。さばきの人形っていう歌です。はい、いきます。この道歩いた日は遠く、周りの影見ながら、この花見つめるか避けて進むのか、胸の中考えてくれない。このシャルテゴンプレイカイアレノンディモレジャイソイナイマキプロコデナこのバカシボデナタラキヤマシャテコレカ憎んだもののはい、人形のサバです。